はい、どうも、ミスター X です。今日が2019年6月じゃないですね、もう7月ですね。カレンダーが6月のままだ。7月2日ということで、ちょっとですね、ここ3日ほど、検証トップバズ収益日記、お休みさせていただいておりましたので、3日分ですね、一気にいきたいと思います。で、まあ、まあ、行きましょうか。まずは、こちらのアカウント、10ヶ月以上ですね、0.2円アカウントをキープしているアカウントになってます。で、6月29日の収益が702.98円。そして6月30日56.89円で、7月ですね、7月1日、まあ、本日反映された減少、収益が877.99円ということで、まあ1000円は割っていて、まあ、6月30日ってこれあれですよね、ずっと反映されなくて、まあ、昨日も反映されなくて、で今日この877.99円が反映された後、夕方頃に、まあ、この56.89円っていう金額が反映されて、あれこれ単価下がってんじゃないかなと一瞬思ったんですけど、今日はですね、また800円台ということで、まあ、どうなんだろうなという感じですよね。まあ、やっぱり、ちょっとここ週末、6月最終週で単価落ちが続出していると、まあ、トップバズ塾の講師2人ですね、2人も、4本、合計4本単価落ち、0.2円から単価落ちして、でミスター X のアカウント、アクティブなアカウント2つが、まあ、これもわからないですね、なぜか単価落ちしてないという状況なんですよね。まあ、単価落ちをしたとしてもですね、まあ、これは常々お伝えしておりますけども、トップバズ無料でアカウントを作ることができますので、まあ、そしてルール改正があって、収益申請するためにはフォロワー100名を、まあ、フォロワーとして獲得する、もしくは、2万回再生ですね、動画の再生が2万回以上必要ですけども、まあ、100フォロワーっていうのは、まあ、早くて1日ですね、で遅くとも2日あれば、100フォロワーはいきますので、まあ、さほど、まあ、収益を上げるにあたって支障はないのかなというふうに考えております。はい、で、やっぱりバタつきましたよね、6月末ね。まあ、バズりにくくもなったし、まあ、かといってですね、YouTube チャンネル一番章、淀川のおっさん、まあ、一緒にですね、トップバズ塾講師をですね、やっているわけですけども、淀川のおっさんは、まあ、最後までバズってましたね、ずっとバズってた。いや、あれはすごいなと、本当に。まあ、心から、いやすごいですねという、まあ、敬意を表するところなんですけども、まあじゃあそれをとですね比べて、まあ、今回私自身が6月の、合計が、まあ、9万円弱の、収益だったんですけども、まあ、これに対して淀川のおっさんが14万近くいってるんですね。まあ、非常にいってる。いや、羨ましいですよね。羨ましいんですけど、
じゃあ0円で始められて、でそして9万円稼げてる。まあ、そこでね、比べてどうのこうのというよりは、まあ、今後ですね、自分のアカウントをどう育てていくか、淀川のおっさんからいいところをパクる、そしてそれを素直にやる、これに尽きるかなと思います。で、まあ、パクるということで、我々のですね、動画、そしてタイトルを完全にパクっていただける商品が今回7月の中旬以降に、リリースいたします。トップバズ塾ビッグデータバンクサロンということで、まあ、月額課金制の、商品にはなりますけども、リリースしますので、お楽しみにしてくださいませ。まあ、プレゼントの方もですね、するというふうに動画で告知してますので、まあ、お問い合わせいただければプレゼントですね、準備しておりますので、ぜひお問い合わせくださいませ。ということで、最後までご覧いただきましてありがとうございます。